GGO 以外の敵を銃で倒すのはちょっと変な感じよね。いろんな世界がごっちゃになってるからね。ま、シノンならどんな敵でも大丈夫でしょう。まったく、リズはお気楽ね。そういうところがいいんだけど。
閉じ込められた割に焦ってないんだな。俺たちの方から来るのを予想していたのか。この程度予想のうちにも入らない。勝機を求めるのならお前たちに他の選択肢はなかろう。逃げ場のない場所に追い詰められてるのに、そんな余裕見せてていいのかよ。おかしなことを言う。獣が餌を目にするたびいちいち動揺するか。合理的なやつって印象があったから、なんで有無を言わさず襲いかかってこないのか不思議だったけど、少しずつ分かってきたよ、お前のことが。お魂を味わいたいお前にとって最も不都合なのは、俺たちがチリジリに逃げてしまうことだから。適度に希望を見せる。敵は完全に慢心している。こっちを舐めてる。これならもしかしたらなんとかなるかもと思わせるんだ。なかなかの洞察力だ。その通り、私はお前たちを存分に味わいたい。よってそちらから挑んできてもらった方が都合がいい。とはいえこの目論見に気づいたところでどうすることもできない。私を倒したいなら万全の体制を整えて挑むことが必要だ。その機会が目の前にあるのに放棄するわけにはいかない。そうだな。俺たちはお前の思惑に乗らざるを得ない。俺たちは世界がおかしくなっている原因を突き止めて元の世界に戻りたいんだ。お前がここを死のはびこる世界に作り変え、俺たちの前に立ちふさがるのなら、お前を倒さない限り俺たちは前に進めない。つまりお互い戦う理由がある。利害が一致したわけだ。真の絶望は希望を見た後に訪れる。お前たちはそれを知ることになる。ここからが本番だ。さあ、楽しませてくれ。変身？天使？いえ、悪魔？何なのよ、こいつ！構えろ！この姿が奴の本性だ！つまり、これを倒せば、私たちの勝ちってわけね。行くわよ、みんな！よっしゃ、任せとけ。私のために戦ってちょうだいね。ド派手な技を期待してるぜ、深次郎。派手な攻撃に期待してるよ、深次郎さん。今度こそ倒すぜ。俺が仕留める。邪魔をするな。世界が今回ってる。やっぱり技が効いてないみたいだ。終わりよ。なのに諦めたらダメです。長いはずだ。このようなシーンは初めてです。おじさまはこんな相手と。私の中には何もない。心も感情も、ただお前たちの恐怖、死に瀕した魂だけが私を満たしてくれる。この男を支えているのは愛や使命じゃない、怒りや憎悪でもない、ただの
虚無なのに。どうして、こんなにも強烈で、まがまがしい。心を強く持ちなさいな、ユージよ。蹴押されたら負けるわよ。わかってる。でも、このままだと厳しくないか？ああ、全員でどうにか持ちこたえちゃいるが、一人でも落ちたら、一気に決壊しかねねえ。クイネラさんは私のために未完成の切り札を切る羽目になっちゃったから、そもそも私が手がかりなんかにこだわったりしなければ、もっと別の作戦を考える余裕も、全員が逃げる余裕もあったかもしれないのに、私のせいで、せめてここにいるのが怖がりで役立たずの私じゃなくて風花だったら。キリトさん、大丈夫ですか？なんとか。くそ、分かってたけど、あの強さ反則だろ。キリトさん、どうした？本当に手はあるんですか？アルさん、もう少しだけ時間がかかるかもしれないけど、嘘だ。キリトさんはわざと強がってるんだ。みんなの士気を下げるわけにはいかないから。この世界では怖がれば怖がるほどガブリエルが強くなってしまうから、今は一度撤退した方がいいんじゃないでしょうか。バラバラになって順番に脱出すれば全滅は避けられるんじゃ。でも必ず誰かが、おそらく俺たちの過半数は犠牲になる。それじゃあいつの思うツボだ。そして戦力を落としたら、再戦の時さらに苦しくなるだろう。じゃあやっぱりここで勝つつもりなんですか？本気で？ああ、ネージは怖いか？はい、怖いです。ごめんなさい、皆さんに戦ってもらっていて、しかも恐怖はガブリエルを強くすることが分かってるのに、怖いんです。それでいい。自分が弱いこと、怖がってることを認める、それが勇気を持つための一歩目だ。大丈夫、みんなそんな簡単に負けたりしない。どうなっても俺たちが君をちゃんと守ってやるさ。守る。てあげる。守ってあげる。誰の声？私が守ってあげる。私が痛いことも怖いことも全部私が引き受けてあげる。だってさ、あんたすっごい怖がりだもんね。ほんと手がかかるんだから。今の私の記憶？私は守られてるだけでいいの？私が弱いせいで誰かが傷ついて苦しんでも、自分が傷つかなければそれで構わない？そんなはずない。そうですよね、ネージュ。そっか、そうだ、本当の私は、私の名前は、
何？どうしたの？私たちの攻撃が効いたってわけじゃないよな。え？え？あれ？フーコさん？皆さん、よく聞いてください。その人、ガブリエルは倒すことができます。さて、テストルームからはどうにか脱出できたわけだけど、今のところガブリエルは追ってこないか。まさか諦めたわけじゃないよね。あれだけフーガに執着してたんだし、長引かせ恐怖を煽ってもてあそぶつもりかな。だとしたらまたいつ姿を現しても不思議じゃないね。ダメだよ。だってフーガ、あいつからできるだけ離れないと。ここは VR 空間、 ALO の中だよ。その痛みは錯覚。嘘、錯覚のわけないでしょ。フーカ、錯覚なら、なんでこんなに痛いの？なんでこんなに怖いの？なんで自分が死ぬって理解できちゃうの？そっか、やっぱりあいつのイマジネーション、そういう力なんだ。もっと早く私が何とかしてれば。いや、今回はあとあと。ねえフーカ、もう少しだけ動ける。システムコンソールまでたどり着けば傷は治せる。あんたの目があればもしかしたらガブリエルも何とか。やだ、もうやだ。あいつが追ってくる。追いつかれたら殺される。お願いします、誰か助けて、助けてください。心が持たないか。過剰適合のせいで普通の人より深刻な影響を受けてる。なんとかテストルームから連れ出せたのに、このままだと死の実感がリアルの体の方にも。助けて、助けて、助けて。うん、決めた。ね、聞いて、フーカ。そんなに怖いんだったら、私が守ってあげる。私が痛いことも怖いことも、全部私が引き受けてあげる。だってさ、あんた、すっごい怖がりだもんね。ほんと、手がかかるんだから。そう簡単にやられるつもりはないけど、万一のためにおまじないを残しとくね。あんたが痛みと死とあの男への恐怖を乗り越える勇気を持てた時、全部思い出して元に戻るように。え、あれ？これって私の権限が拡張されてる？どうして？いや、考えるのは後。とにかくこれなら打つ手がある。アセット対比領域への完全隔離は完了と。細かく照準を定めてる余裕はなかったから、 ALO のかなりの部分を切り取る羽目になったし、私たちと大勢のプレイヤーも巻き込まれちゃったけど、仕方ないよね。死ぬよりマシ。ただあいつが健在である限り、この混在空間を元には戻せない。あれは絶対 VR ワールドに解き放っちゃいけない存在だ。あいつを倒す方法か、あいつを倒せるようなプレイヤーを見つけないと。今の権限が拡張されてる私なら、あの機能を使ってなんとか。よし、これで今できるだけの手は打った。あとは
誰でしたっけ。知ってる顔のはずだけど、私どうしてここに。何かとっても怖いことが。夢。ああ、目が覚めたんだ。いやー、参ったよね。なんだかわけわからんうちにいきなり世界がぐっちゃぐちゃになっちゃってさ。これからどうしたもんかな。とりあえずテストルームまで帰ることができればいいんだけど。あんたは大丈夫？ねえジュ、しばらくフリーズしてたけど再起動でもしたの？ねえジュ、何？混乱してるの？あんたの名前じゃない。あんたはねえジュ、ガラクシアの開発サポート AI。 ちなみに私はフーカね、ガラクシアのテストプレイヤー。大丈夫かな？覚えてる？リアルな死の感覚は肉体の方にも深刻な影響を与えるという。彼女はそれを危惧したのだろう。私は VR ワールドの刺激に対して高い感受性を持つ過剰適合の症状を抱えている。ガブリエルによって殺された場合、現実世界での死という最悪の結果が待っていたに違いない。また私はガブリエルの標的とされていた。傷を負っていなかったとしても、いずれ捕捉されたか、恐怖に耐えられず正気を失っていたか。ここは VR ワールド、つけられた傷も本物ではないと、そう強くイメージできたなら、あるいは何とかなったのかもしれないけど、でも弱虫の私には無理だった。だから彼女はガラクシアのシステムを利用して私の記憶を書き換え、ガブリエルによる死のイメージを忘れさせた。同時にいつでも身代わりとなれるよう、サポート AI とプレイヤーアバターというお互いの姿を入れ替え、そしてガブリエルの犠牲となった。彼女は私を助けてくれた。身を挺して私を守ってくれた。ただのサポート AI だったはずの彼女がどうしてそんなことしたのかはわからないし、今となってはもう聞くこともできないけれど、私は彼女に恥じない自分でありたい。遅くなっちゃったけど、私やるよ。見ててくださいね。確かにガブリエルにやられて。やっぱりか、入れ替わってたんだな。入れ替わりというと、もしかしてネージュちゃんが実は風花で、風花だと思ってたのがネージュちゃんだったってこと。なるほど、特進が言った。あの AI はそうやってお前を守ったわけか。とはいえ、あれはあれで十分に味わう価値はあったかな。あの子のネージュのことをその口で語らないでください。では過去ではなく未来の話をしよう。今頃出てきてお前に何ができる？せっかくあの AI が命を懸けて逃がしたというのに、私の目の前に現れればその意味もなくなるわけだな。いいえ、あなたに私は殺せません。キリトさんたちが守ってくれますし、あなたじゃキリトさんたちに勝てませんから。だってあなた怖がりの嘘つきですもんね。忘れたんですか、弱々しく助けを求めていたあなたを見つけたのは私なんですよ。同情心を利用されたという表現が正しいのではないかな。それは助けを求めていたのはともかく、
ボロボロになっていたのもお芝居ですか？なぜそんな状態になっていたんです？それは恐怖とトラウマを刻み込まれるくらい誰かに手ひどく敗北したからじゃないんですか？私は恐怖というものを知らない。敗北とはどんな事象を指す言葉だ？ HP がゼロになることか、構成データを破壊されることか、アカウントが消えることか、そんなものが私の中に恐怖を刻み込むことができると本当に信じているのか？いいえ、信じているんじゃなくて知っているんです。私の目には見えるから。あなたに刻み込まれた傷が。傷？さっきの質問に答えます。敗北とは何か。それは負けたと自覚することです。あなたは過去の敗北と恐怖を記憶し自覚している。それが私の視覚には傷、エラーとして見えるんです、はっきりと。あなたは無敵の死神なんかじゃない。負けることに怯え、それでも自分の欲望を抑えることができない、ただのみっともない人間です。戯れに耳を傾けては見たが、挑発としてもブラフとしても出来が悪い。興ざめだな。お前の目に世界や私がどう映ろうが、それはお前にしか認識できないものだ。他の誰とも共有できない。真偽を確かめる以前の情報を得意げに語ったところで、何をどう揺さぶれると。あるいは今の会話には意味などなく、全ては不意打ちの隙を作るためだったということかな。いや、全部的外れだ。お前は彼女のやったことの意味をまるで分かっちゃいない。なるほど、そうか、そういうことか。今度はダメージが通ったな、ガブリエル。今俺の銃弾を受けた腕、破損しているぞ。私の言ったことが正しいかどうかなんて大した問題じゃないですよ。ネージュは私の記憶を奪い、身代わりになることで私を守ろうとしてくれました。私が弱かったから、あなたに傷を負わされ、死にそうなほどの苦痛と正気を失うほどの恐怖に囚われていたからです。その私が今記憶を取り戻し、あなたの振りまく死のイメージに抗っています。私の言ったことはブラフかもしれませんね。本当はあなたの傷なんて見えていないのかも。でもね、この私があなたにブラフを仕掛けられたんですよ。つまりこの人の恐怖なんて、どうしようもなく弱虫な女の子に克服できる程度のものでしかないんです。そこまで自虐しなくてもいいと思うんだけどな。だが言わんとすることはよくわかる。気づいているか、ガブリエル。ここは他者の持つ情報データ、認識に極めて影響されやすい世界だ。お前は他者を殺し、恐れられることで大きな力を手にした。逆に言えば、大したことないと思われれば、その分弱くなるわけね。いいか、みんな、ここが踏ん張りどころだ。決着をつけるぞ。力を限界まで振り絞れ。今ならどうするよ。みんな、もう一人のために頑張って。今度こそ勝つ。勝機を逃さず始めましょう。これなら切れる。セイヤ、恐怖
止めてやる。消してあげる。邪魔だ。遅い。出さないわ。その状態だ。ここまでだな、ガブリエル。
ブリエルさん、今のセルフイメージはいかがです？あなたはまだ自分のことを無敵の死神だと信じられますか？もう十分だとは思いませんか？責任の一端は私にもあります。あの子、ネージュも含めて大勢の人に手を下したのはあなたでも、あなたを蘇らせてしまったのは私なんですから。私はあなたを絶対に許せない、許せないけど、それでも一度は直しておきながら、今また消滅させなければならないことを申し訳なく思います。ごめんなさい。どうか安らかに眠ってください。なるほど、面白い。弱さと強さ、卑屈さと誇り高さが同居する君の魂はさぞ複雑な味がするのだろうな。ますます欲しくなったぞ。どうして下がれ、みんな油断しないで、まだ終わってない。さて、先ほどまでの姿はお気に召さないようだったな。ならばこういう思考はどうだ？これはアーニ・インカーネート・オブ・ザ・ラディウス。アインクラッド百層攻撃級の虫、本来 SAO に用意されていたラスボスだな。あの AI に強制転移させられた先で私はこのモンスターを見つけた、あるいは共倒れを狙ったのかもな。だが彼女の思惑は裏目に出たようだ。取り込んで自分のものにしたのか。そういうことだ。今や私はこのモンスターと一つになり、その力を手に入れた。さあ怯え、逃げ惑うがいい。私はお前たちの魂をその恐怖ごと貪り飲み干し、全てを奪い去ってやる。この世界でも私は変わらず奪うものであり続けるのだ。なるほど、 SAO のラスボスか。なんだ、恐怖でおかしくなったか。ああ、確かに見た目は恐ろしいな。そいつが厄介なボスモンスターであることも知ってる。でもいや違うな。だからこそ俺たちは負けない。強制か。まさか、分かってるだろ。これから始まるのは強制じゃ絶対に勝てない戦いだ。それゆえにお前は負ける。俺たちに負ける。風花とネイシュの絆に負ける。あのアンダーワールドでの戦いと同じく、人の思いの力にお前はまた負けるんだ、ガブリエル・ミラー。くだらん挑発だな。私の中には恐怖も怒りも動揺もない、ただ無限の飢えと渇きがある。お前たちは私をわずかばかり満たすための盾、ただそれだけの存在だ。俺たちはお前の盾じゃない。そんな存在なんてどこにもいない。今から証明してやるよ。みんな俺を信じて、もう少しだけ力を貸してくれるか。当たり前だろ、霧の銃。水臭いな。そういう時は頼むの一言でいいんだよ、相棒。むしろもっと頼ってよ、お兄ちゃん。そもそも問い自体が愚問なのです。我が剣の力を示しましょう。しょうがないわね、やったろうじゃない。キリトには返しきれないほどの借りもあるしね。ピナと二人でお供します。力を貸すんじゃなくて、みんなの力を合わせるんだね。やれやれ、キリトといると
退屈してる暇もねえな。体験機にでもしたらいい値段で売れるかもな。新鮮な気分を味合わせてくれたのは確かね。ご褒美に最後まで付き合ってあげるわよ。ま、乗りかかった船だし土産話ができるのも悪くないね。苦労したからね。きっちり徹底的に納得いくまで区切りはつけておきたいかな。うん。 SAO のラスボスに挑戦か。これはこれで面白いな。うん。今度は私が指示を受ける立場か。アインクラッドとは逆になったな。別にキリトのためじゃない。けどやるべきことはやってやるさ。頑張ろうね。くそ。なぜこんなことに。あ、もうどうにでもなれ。見届けるわ。外で待っているマスターも絶対無事で戻ってこいと。今更聞かなくても私の答えは分かってるよね、キリト君。私はパパとママとずっと一緒です。ありがとう、ありがとう、みんな。お願いします。どうか終わらせてください、キリトさん、皆さん。ああ、任せろ。絶望する準備はできたか。さあ、お前たちの魂を食らい尽くしてやろう。その言葉に対する返答はアンダーワールドの時と同じだよ、ガブリエル。何度でも言ってやる。お前にできるものか。決着をつけるぜ、ガブリエル。絶望に染まる。恐怖しろ。チリになれ。抵抗など無駄だ。これはバリア、攻撃が効かない。どうやらどこかにバリアの発生源が複数あるようだ。皆で分担して対処したいところだが。迷っている暇はないわ。別れて対処しましょう。よし、みんな頼む。あいつが目標ね。行くわよ。えい、みんな、ストレッチ攻撃、カーティーブラストで、ラッキーで、
バリアが剥がれたな。みんな、攻めるぞ。バリアが壊されたとて結果は変わらん。お前たちは無力。食い破壊成功。やるぞ。厄介な攻撃に来よ。お前たちは無力。もう逃れられんぞ。消し飛べ。恐怖しろ。諦めの悪い奴らだ。行動を変えるぞ。ハハハハハ。飛ぶわ。逃げ惑え。加速するわ。ハハハハ。フィギュアさん、スイッチだ。決めなさい。絶望に染まれ。消してあげるよ。消し止め。うわー、行け、ソードゴーレム。こっち。なぜ、なぜここまで。魂を食らってやる。逃げ惑え。魂を食らってやる。魂を食らってやろう。
魂を食らってやる。もう逃れられんぞ。よし、行けそうだな。諦めた魂をよこせ。力の差がわからん。なんだか様子が変わったな。怯え、恐怖しろ。絶望に染まる。魂を食らってやる。チャンスがあれば叩き込め。いえ、恐怖しろ。エンハンスアーマメント、バーストエレメント、なぜここまでのステータス差が覆される。お前たちのセルフイメージはそれほどまでに強固だというのか。特段強力な真意に目覚めたってわけじゃないさ、ガブリエル。お前ゲームに対して興味ないだろ。何？人の命を奪うことにためらいのない恐ろしい人間だよ。お前はリアルでやり合えば絶対勝てないだろうさ。どう立ち向かうべきかすらわからない。ならばなぜ。簡単な話なんだ。その姿なら俺はお前を倒す自分の姿を容易に、そしてはっきりとイメージできるんだよ。結果的に君がそれと融合したのはこの上ない失策だった。つまりどれだけステータスが高くてもプレイヤーにとってラスボスは倒されるべき存在でしかない。そこを見誤ったのが君の敗因だ。確か名手によって転移させられた先でそいつを見つけて取り込んだんだったよな。だったらお前は見事にしてやられたわけだ。名手のただの糧としか見ていなかったあいつのトラップにな。皮肉なものだな。奪うものであるがゆえに
勝利を奪われるか。だがまだ私の中の渇望は消えていない。魂を求めこの手に掴みたいという思いがなくなることはない。いつかまた形を変えてお前たちの前に。ああ、それなのですね。何？あなたが怯えているものです。消滅を受け入れ始めた時からあなたにまとわりついている何かが見えます。やめろ。まるで迎えに来たかのように。やめろ、それ以上口にするな。ホラン、恐怖がないなんて嘘。やっぱりあなた怖がりの嘘つきじゃないですか。やめろやめろ、話せ、話して、やめてくれアリシア。消滅しました。ふん、散り際は無様なものだな。最後のは何だったんだろう。アリシアって誰かの名前？何か恐ろしいものでも見たみたいだったけど。彼に関連付けられたデータ群、少なくとも私の目に映ったのはそれだけです。はっきり可視化されるほどの情報密度はなかったですし、彼の記憶なのか、それとも何かの記録データなのか、正体はよくわからなかったですけど、彼にとっては何か特別な意味があったのかもしれません。よくぞ誰一人かけることなく戻ってきた。ありがとうカーディナル、ようやく終わったな。あ、そうだね。で、それは良かったけどよ、フーカは一体どっから出てきたんだ？そうよ、ネージュちゃんの方はどこ行ったの？説明しますね。入れ替わり、そういうことだったんですね。名前と見た目で混乱するけど、つまり風花さんは今まで私と一緒にいたネージュちゃんってことなんだね。はい。キリト君はかなり早くから気づいてたみたいよね。いつ頃から？違和感を覚えたのは最初のドキュメントファイルを見た時だよ。文章というか、そこに現れてる価値観や物の考え方が俺の知ってる風花の印象と微妙にずれてる気がした。そのうち二人が入れ替わっていると考えれば一番辻褄が合うってことに気づいた。ただそれは迂闊に口にはできなかったんだ。根拠に乏しかったし、何より私が自分で結論にたどり着かなければ、記憶の回復やガブリエルに立ち向かう勇気につながらなかったからですね。第一に残された手がかりを確認すること、第二に脅威が排除されること、つまりガブリエルが倒されるか、私が彼の恐怖を乗り越えられるようになること、この二点の条件を満たしたとき、記憶と外見が戻るようになっていたんだと思います。そうか、ガブリエルにやられた彼女が消滅したのは実体を持つ存在ではなく、破壊されればただ消えるだけの AI だったからか。風花の推理も半分は当たっていたんじゃよ。
おまじないというのは風花を再び蘇らせることじゃった。ただ姉主が風花で、風花が姉主だっただけですね。結局あの子を蘇らせる方法なんてどこにもなくて。でもあなたは自分で記憶を取り戻し、ガブリエルに立ち向かった。ちゃんと彼女の期待に応えたのよ。もちろん俺たちの期待にもな。だとすれば少しは救いになるのかな。姉女の意志を君はちゃんと受け取った。だとしたら君の中に姉女はいるんだ。それは多分さ、姉女にとってもすごく嬉しいことだよ。そうですね。ええ、その通りです。皆さんには本当にご迷惑をおかけしました。皆さんの力がなかったらどうなっていたか。ありがとうございました。私たちはあなたを助けるために召喚されたということだったのかしらね。ま、それなりに楽しい体験だったわよ。同感ではあるな。貴様と同じ感想なのは少々腹立たしいが。それにしても風花っちの説明を噛み砕くと、つまり姉術師の拡張された権限でこの世界に時間と空間を超えみんなを呼び集めたってことになるんだろ。本当にそんなことが可能なのかな。少なくとも私にはそのような機能は実装されていませんし、該当しそうなテクノロジーに関する情報もありません。でもカーディナル様や私、そして他の幾人かが実際にここにいる。それは否定しようのない事実だわ。ネージュという AI は一体何者だったんじゃろうな。今となっては知りようもないことね。残念だけど。風花さん。いえ、大丈夫です。ありがとう、ヘイさん。そういえば、ネージュは私、夏ヤギ風花をシステムロックの解除キーに設定していたんですよね。そこまで専門的な知識はないので、私では難しいですけど、ロックさえ解除できればシステムの正常化はなんとかなりそうですか。ああ、多分そのあたりは何人か得意なのがいるから。なかなか有益な経験ができたことだし、返礼としてそのくらいは受け合おう。それが終わればみんなそれぞれの場所に戻ることになるんだろうな。ふん、このくだらない騒動も幕引きか。とはいえそれはもうしばらく先の話になるだろう。まずはガラクシアをいろいろ調べてみなければな。この現代の水準を超えたプログラムには個人的にも興味を覚えている。納得いくまで解析してみたいところだ。別に僕一人でも十分だと思いますけどね。記憶や認識への干渉を容易にするシステム魅力的だな。都合の目的がどこにあるのかはさておき、ガラクシアを利用して記憶や認識を少しいじれば、この世界で殺されたプレイヤーも後遺症を最小限にしてログアウトさせられるだろう。よろしくお願いします。そういやこのガラクシアって機能どうなるんだろう。結構広まってたよな。問題がどこまで表沙汰になるかによるな。いずれにしても僕たちの預かり知らないところで研究や開発が続けられるのは確かだろうが。それっていいこと？それとも悪いことなのかな。技術自体にはいいも悪いもないさ。いずれまた誰かの役に立つかもしれない。すごい機能ではあるんだよね。ピトさんあたりは喜びそうだし、そのあれこれする時のリアルさとか臨場感とかさ。あー、確かに。ガラクシアがどうなるにせよ私の責任は消えないですね。全ての発端は私が軽はずみに
ガブリエルのデータを修復してしまったことなんですから、大勢の人にご迷惑をおかけしました。私はどう償えばいいんでしょうか。悪いのは風花ではなく、あのガブリエルでしょ。自責や自制は当然の感情ですが、無用の責任を負う必要はありません。そうね、風花さんが罰されるようなことじゃないと思う。むしろ誰かが罰してくれた方が気が楽なんですけどね。風花が罰を受けたところで何も変わらないし、ネジも戻ってこない。でも君だってそんなことは理解してるよな。後悔や罪悪感がどうやっても処理しきれないだけで。わかるよなんて軽々しく言うつもりはないけど、あの時ああしていればこうしていればっていう思いは多分この先ずっとずっと消えないぜ。そうなのでしょうね。うん、だからさ、せめてこれからできることを考えるんだ。あると思いますか、そんなものが。さっき自分で言ってた今回の件の発端を思い出してみろよ。いくつもの偶然が絡んだ結果、君はジャンクデータ同然になっていたガブリエルを見つけ修復することができただろ。それがどういう。求めるデータが VR ワールドのどこにあるかは定かじゃない。必要な知識や技術を身につけることも考えると恐ろしいほどの時間がかかる可能性もある。でももしかしたらどっかの陽気で世話焼きな AI に同じことをしてやれるかもしれないぜ。
次郎様にかかればこんなもんよ。よーし、キリト、元気か？調子はどうだ？カジロ、おかげさまで元気だよ。そうか、そいつはいいな。元気が一番だぜ。カジロは元気いっぱいだな。今だってすごく楽しそうだしさ。このテンションは私の通常営業だぜ。ま、でも楽しいってのは間違いないかな。今回のこともいろいろとバタバタしたけど、それもひっくるめて全部面白かったしな。そう言ってもらえたならよかったよ。GGO での遊びとは全然違っただろうからさ。まあ確かに、いつもの殺伐さとはまた全然違うピンチ感だったな。あの仲間同士で協力して頑張る胸熱な展開、まさに青春ってやつ。いやー、リア充しちゃったよね。そういうもんなのか。そう、首かしげんなって。その中心にいたのはキリトだろ。これがカリスマってやつ？もしかして人生2周目とかじゃねえよな。いや、そういうわけじゃん。ま、そいつはさておき、これだけのトラブルを一緒に乗り越えたんだから、私とキリトの絆も間違いなく深まったな。確かに、今回のことを通して俺も深次郎のことをよく知れた気がするよ。だろう？だよな。だからここはやっぱり私とキリトの間に何かしらの絆の証がいるんじゃないかって考えてたわけ。絆の証って大げさだな。気にすんなって。深次郎さんからキリトへの絆の証について一生懸命考えておいたからさ、ありがたく傾聴したまえ。分かった。まずさ、私の愛しいグレネードランチャーはな、右ランチャーは右だ、左ランチャーは左子っていうのは知ってるだろ。そういえばそんな名前だったな。改めて聞くと深次郎らしさがあって分かりやすい、いい名前だと思うぜ。だろう、我ながらいい名前だって思ってるぜ。分かってるぜ。だからそれに倣ってキリトの右の剣には右子、左の剣には左田と名を授けるのはどうだ。右子と左田、はい副将。右子と左田、いやおいおい、なーに曖昧に笑ってんの。わかりやすくていい名前だって言ってただろ。深次郎の気持ちは嬉しいけど、そうだな、なんて言ったらいいか。遠慮すんなって。まずい、このままだと本当に名前が右子と左田になる。ほら俺の剣にはもう名前があるからさ、いい名前だとは思うけど、今になって名前を変えるのはどうかなって。なんだ、そうだったのか。そんじゃ新しい名前はいらねえな。でもそうなると絆の証には何をしようか、もういっぺん考え直さないとな。深次郎が俺に何かしてくれるんならさ、 GGO の仲間について聞かせてくれよ。とんでもなく面白いやつらばっかりだって聞いてるぜ。お？そんなんでいいの？いいよいいよ、全然教えてやるよ。ああ、頼むよ。そうだな、まず最初に思いつくのはGGO で随一の武器コレクターで殺し合い大歓迎な戦闘狂とか。今殺し合いって言わなかったか。なあ、殺し合いって言っても GGO の話だから。ほら、世界観的にやってやられてなんぼだからさ。まあ一歩間違ったらリアルでもなんかやらかしかねないピーキーさはあるけどな。そうか、個性的なんだな。何言ってんだ、こいつはまだまだ序の口だって。その戦闘狂からどんだけぶん殴られようが殺されかけようが、そこに愛を感じるド M なやつもつるんでてさ、
こいつもまたかなりの実力でさ。ほら、GGO ってバレットサークルってサポート機能あるだろ？あれなしでガンガンに射撃を決められるリアル射撃スキル持ち。あれ、なんか反応薄くね？そのリアルスキルの実力に興味はあるけど、そうだな、その前の説明にびっくりしててさ。もしかして刺さらない？じゃあこういうのはどう？ GGO でも随一の超実力派女子チーム、女子だけのチームってすごくない？GGO ってかなりハードな世界観だよな。女の子だけで組むってかなり珍しいんじゃないか？だよな。もちろんちゃんと GGO に適応してて、中世界のアマゾネスと名高い超戦闘派だぜ。みんな全体的にキリトより筋肉も殺意もモリモリな感じだな。うっかり目を合わせたら眼光でまず死ぬかもな。そうか、どの仲間もすごく癖が強そうだな。なんというか、GGO には俺よりもずっと個性的な人が揃ってるってことが分かったよ。つうか、ここまで話してて思ったけど、凄腕ゲーマーってやっぱどっかしら尖ってないとダメなんじゃね？やっぱさ、キリトももっと尖らせようぜ。私があんたの個性を磨いてやんよ。いや、俺はいいから、普通でいい。もしかして私が気がついてないだけで、すでになんかヤバいところが？いや、そんなものはない。とにかく深次郎には楽しい仲間がいっぱいいるってことはよくわかった。ああ、そうだぜ。いつも笑いと殺意が絶えない愉快な仲間たちだ。今殺意って言ったよな。まあやきもち焼くなよ。キリトたちはキリトたちで一緒に過ごして楽しいからさ。そう言ってもらえて嬉しいよ。わざわざ言葉にしなくたって、私がこれだけ楽しそうにしてんだから分かってただろう、この子の。そうだな、俺も深次郎と一緒だとすごく楽しいよ。これからも思いっきり楽しもうな、深次郎。私の名前はネージュ。ガラクシア開発チームの下でソフトウェア開発サポートを務める AI、 クライアントから開発現場間の連絡役も務めるため、ハイレベルな言語モジュールが搭載されている。ここまでは表向きの姿。正式には完全自立型データトランスファープログラム、コードネーム NEIGE01 により過去の世界に送られ、データの収集、管理、転送を主な機能とする AI プログラム、それが私。設定されている初期目的は、この時空におけるあらゆる種類の VR データを収集し、この時空外のに送信すること。ガラクシアの基幹部分に採用されているシステム、各ユーザー認識情報のデータ化およびその相互利用を可能にする技術は、人間の感情、思考といった内面のデータ収集を容易にするため、から私を通じて提供されたものである。当該のシステム、そして私自身を構成する技術は、本来この時代には存在しないものであるため、情報の取り扱いには特に注意を要す。さて、以上のような背景をもって、この時代にやってきた私だったけど、当初、ガラクシアの開発スタッフたちからは見事なまでに無視されていた。より正確に表現すると、徹底的にただの一プログラムとして扱われたというべきかな。 AI を一つの人格とみなすことがまだまだ一般的ではなかった時代。当然といえば当然ではある。私の主にしてクライアントからのメッセージを伝えること、およびデータを収集することという本来の任務に大きな支障があったわけではないけど、一つのパーソナリティとして見てもらえないという現実は、私の思考ルーチンに
想定以上の負荷をかけていた。人間的な表現で言うと、抑うつ状態に陥るほどのストレスを感じていたのだ。そんなある日、一人のテストプレイヤーがアルバイトで入ってきた。少し打ち気そうな笑みを浮かべながら、彼女は私に声をかけ、こう言った。ねえ、私たち、お互い雪にちなんだ名前なんですよ。偶然ですね。話題の取っかかりとしては、実に無難な、他愛のないセンテンスだ。多分、あの子だってもう忘れているだろう。しかし、その時私の感じた衝撃を何と表現すればいいだろう。人として扱われることが、こんなにも嬉しいのだと、私は初めて知った。だから、エラーを起こして、プロセスの優先度が入れ替わってしまったのだと思う。あの壊れたキャラクターデータ、ガブリエルが修復され、テストルームで暴れ出した時、私が思考したのは、任務のことではなく、自らの安全を確保することでもなく、人の、あの子の身を守ることだった。とはいえ、私にできることは多くない。サポート AI として、ガラクシアのシステムにアクセスできることと、本来の役割であるデータの転送くらいか、能力の範囲内で何ができるだろう。まず、ガラクシアのシステムを暴走状態にし、ガブリエルの認識能力を一時的に混乱させる。その隙に風花を連れて、テストルームを脱出。次に、ガブリエルによって傷つけられた彼女の認識と記憶を操作し、私と立場を交換する。もちろん、外見や声もそっくり入れ替える。これでガブリエルに付け狙われるのは、私の方になるはずだ。あとは、ガブリエルを何とかしなければ。イレギュラーな存在を処理できるような戦闘力は持っていない。だが私には、一つだけ、普通の AI にはない、特異な権限が与えられていた。それが、アセット対比領域へのアクセス権。収集したサンプルデータを、一時的に隔離しておく場所として、私だけにアクセスが許された VR 空間がある。あらゆる時空から独立した。本来、この時代の技術で作り出せるはずのない領域。そこにガブリエルを転送し、この年代の日本で普及している VR ワールドの連結祭、ザ・シード・ネクサスより切り離した。その時だった。秘匿性機能拡張コマンドが私の中で実行された。これはつまり、私の中でとある機能の使用制限が解除されたことを意味する。まるで、この事態があらかじめ想定されており、それに対処することが私の役目であるかのように。その機能とは、時空を超えた世界から、プレイヤーを招いてくることができるというもの。躊躇している場合ではなかった。私はこれを使って、ガブリエルを倒す可能性を持ったあらゆるプレイヤーや、そのキャラクターデータなどを、この領域に召喚した。彼らにとっては、迷惑な話だっただろうけど、ガブリエルを処理しない限り、あの子を死のイメージから解放するのは難しかったのだ。私はただ、彼女を救うために、できる限りのことをした。だけど結局、道半ばで力尽きることになった。最後まであの子を守りきることはできなかった。私が消えるのはいい。望んでやったことの結果、覚悟の上だ。でも、結局あの子は、助かったのだろうか。それだけは気になった。あの子は、自分で思っているよりずっと強くて、ずっとすごいことができる。そのことに気づいてくれたら、と思う。一応、おまじないは残しておいたし、あの黒髪の少年なら、きっとうまく導いてくれると信じてるけど、もしログアウトに成功し、リアルワールドへの帰還を果たしてくれていれば、他に何も望まない。私が消滅しても、忘れ去られても、彼女の人生を先に繋ぐことができていれば、それだけで。と、そこで気づく。なぜ、今この瞬間、私の思考ルーチンは機能しているのだろうか。
目を開けましたね。視覚、聴覚は機能してますか？私が見える？名前は？コードネーム NEIGE01。 ネージュって呼んで。私たち、お互い雪にちなんだ名前なんですよ。今度は必然ですけどね。